いや珍しいよここまで眠いの。僕らがね配信上でそんな大体元気だけどここまで眠いのは珍しい。だから今日コラボだからいやそう一人だったら寝てた多分。僕らがじゃなかったよ今日何喋る水木山大いびきで寝てた。危ない。カエルかやめろよ。おいいびきくらいでカエル化すんじゃねえよ。ははい確かにアイドルだからいびきかかる。愛さんと一致しちゃった。愛で挟むってね。いびきしても可愛いからですよ。じゃあいいや。可愛くないよ